前回の続き、我々家族4人、ケニジが作る熱々の晩ご飯を食べる。だが息子は猫舌だ。そして2日目の晩が終わる。3日目の朝、起床。よっしゃ、子供たちは爆睡なので、妻とプチデート、楽しい朝一だ。腹ごしらえをした後、今日の目的地温泉、果たしてどのような一日になるのでしょうか。ペイト行くつもりやったんですけども、あの電車乗っててなんかフリマみたいなのやってたんで、急遽この次の駅に降りて、そこのあのフリマ的なところに行きたいと思います。これあれです。すごい。あー、おー、すげえ。お、え、あれ進撃、巨人店やってる。あ、巨人店やってる。おお。シャンペーンバー。おお。隊長は。To assure in the rise of my souls, a happy tune。ありがとうございます。すごい、すごい。おお、飛行機。おお。わ、郵便ポストや。これ同じや、日本と。すげえ。おお、すごいすごい。あ、シュドウ食べる。危ない。はい。おお。はい。先生。シュー豆腐いただきます。なんかあの初めてです。こんな串刺さってるの初めて食べます。うん、味付けが結構この甘辛い感じです。美味しいです。うん、うん、美味しかったです。綿菓子買った。割れてしまいましたが、仕方ありませんね。かわいいよね。うん、なかなか良かったです。これからペイト温泉に向かいたいと思います。飛行機、おー、すごい。ここ行こう。ペイ島で降りて、で次なんか新ペイ島へ行くための乗り換えをこれから行きます。新ペイ島。おお、ごつかわいい。
進路変えるかもしれないです。とりあえず。とりあえず行って博物館行って行くと。シェイシェイ。この健康足つぼ、これからちょっとやっていきたいと思います。いけるいける、お、すごいな。痛い。おいおい、どこ歩いてるか、どこ歩いてる、そこ、ここやだ、ここやだ。いけるやろ、痛くないやろ、ここ全然痛くないし。え、じゃあ歩いてよ。全然無理や。怖い。痛い。めっちゃ痛い。このペイト温泉に行くまでに、このなんか公園みたいな道をずっと行く感じです。なかなかハードです。面白くハードです。なんかがあるんやと思う。うん。すごいなんかこう硫黄の色がしてます。これが温泉博物館かな。すげえ、加賀。加賀や。よし、OK。 お、温泉卵や。めっちゃモクモクします。うわ、すっげえ、あの卵の匂いがします。なんかこうすごい雲の上にいてるような感じです。これさっきあの息子が言うたんで、それをまるまるパクりました。書いて下手くそ。そこまで言うね。すごいですね、これかなりあの硫黄の匂いがもうもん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 とします。もうこんなかなり暑いので、これもういきなり入ったらもう熱々と火傷すると思います。前髪荒れてるわ。前髪、オッケーオッケー。 また染めへんの、染めへんの前髪だけ。いや、ちょっと考えてます。なんかこう、あの、ハチマキみたいに。ハチマキちゃうわ。ちょっとお腹すいたからここで食べます。ほな、これいく。いや、もうパン。カレー、1。よし、なんか持ってこ。おお、来た来た、おお、来た来た、カレー来た、カレー来た。すごい、カレー、はい、いただきます。うんうん、あ、これこれすごい、ありがとう。うん、うん、これすごい、これがコカ・コーラ、ルーローハン、ルーローハン。あ、してくれた、ごちそうさまでした。おー、ペイトーでまさかのあのカレーに出会いました。やっぱりカオシュンで食べたカレーがちょっと忘れられなくて、ここであの食べてほんまに良かったです。本当に、でもあの台湾のカレー自体はなんかどこ行ってもちょっとあの辛くなくですね、スパイスが効いてるのに辛くなく、まあ美味しいですよ。あの子供が食べても全然あのすぐもうサクサク食べれると思います。いや、そんなことないと思う。ちょっとケニチは辛いのめっちゃ大好きなんで。あ、まあまあ確かにね、ちょっと辛いのもしれない。はい、温泉です。煙、湯煙が出てます。
歩いててもなんかたまにこうふわっと温泉の匂いとこのなんかこうぬくい感じの風がやってきます。これから温泉に入りたいと思います。結構でも今日は土曜日なのでいっぱいいてますね。入浴料は40元ということです。荷物だけほんなら頼むわ。あの見ててくれて、あの絶対手あげると思うわ。ほな水着とスイムキャップ、これ。え、みんなつけてなかったの？いや、一応だけ、うん、一応。これから温泉に行きたいと思います。行ってきたまえ。男2人行きます。頑張れ。さっきあの温泉入ったんですけども、あのタイム時間があって、何時から何時、腕何時から何時っていうところがあって、今ちょうどあの休憩時間ということで、今休憩でした。入れなかったです。あと10何分あと30分かな、30分後に入れるということなんで、また行きたいと思います。あの温泉の待ち時間ということで、娘みかんチャンネルと、あとその迷路で果たして会えるのかという、これからやっていきたいと思います。迷路ならすごいですよこれ。今ちょっとくるっと回しましょう。こんな感じでこう迷路になってます。3、2、1、ピーッ。会えるか。次はあの4時半からスタートなんですけども、チケットを買って、このチケットがない時点でもう締め切るという感じだと思うんですね。あと残り、大体10分後なんですけども、もうすでにかなりあの並んでる状態です。2回目これから入りたいと思います。さっきはちょっと時間で入れなかったんで、今回めっちゃ楽しいです。ちょっとお二人食べてるんですか。それこれでいいの。